した。まあいいだぜ。おやじ！地上最強と呼ばれる父半馬裕次郎を倒すことを願う少年。ご無沙汰してました、ミスターオーガ。リング上でのあんたの動きを見りゃ一目瞭然。偉大な父親が成し得なかった夢、貴様ごときが完成したというのか。あなたさえ良ければ。父親より早い。通称荒い猪狩状態。驚いたことに、かつてこの状態が登場して以来、一見どうにでもなりそうなこの方。なぜみんなこの方に苦しむのか、僕にはさっぱり理解できない。よかった、何事もなくて。じゃ、貴様！うわ！100年に一度の大大大祭が行われる。そんな大会にこのコンディションで。香港へ飛べ。確かに偉大なボクサー、マホメド・アライ氏とウリ二つ、よろしいのかな、その詰め物をつけたままで。さあさあ。ぜひ君の父親にも参加してもらいたかったが、楽しみだ。拳も出来上がっている。100年に一度のこの大来隊が容赦はしません。天地日月、八方を守護する神を12点尊海王、吉林省石鹸堂、サムアン海王、大国ムエタイ、李海王、広東省の最前線に加わります。海王中の海王、勝海王、その人です。半馬裕次郎、日本。半馬馬紀。半馬裕って誰だそいつ。本当に現れた。公の大会には一度も参加したことはないはず。我が国の誇り、謙信劉海王氏はともかくとして、その相手である半馬裕次郎、極めて頑丈な材質にて、ここに用意された瓦、実に40枚。瓦割り、考えてみたら初めての体験。あんたどう思う。こんなことで何がわかる。思う存分殴り、叩き、蹴り、壊す。何者も傷つけることなく得られる上達の実感。えれいことになるぜ。これだ。なんだ、半馬裕次郎。別だ、私と戦え。今すぐこの場で。ロシ、勝負あり。ボクサーマホメド・ジュニア対巨人ジョ・カイオ。誰が出るんだい。驚いたな、ハンマ・バキが君の恋人だったとは。大丈夫、ミスター・バキの無事を私と祈ろう。本当にでかい、剣を突く巨人ジョ・カイオ。母国の誤信とか言われてチヤホヤされてるカイオの我が国の誇り、海王が二人も続いて、はい、バキ。さあ、まあね。どこかで彼と当たってくれればと思ってはいたが、ハンマ・バキの目覚めにかける。させるか、そんなこと。もう
十分だ。負けるかよ。悪いものでも食ったのか。迎え撃つは李海王。いきなり掴めた。すでに侵されている。ここに来て、やわら、一度体験しておきたかった。もう変わっちゃったね、パフィ。でもいい女物にしやがった、毒が。バキ君、よくやったぞ小瀬さん。お前の弟が直しちまった。めでたしと締めたいところだが、中国ってやつのセンスはそんな生易しいもんじゃない。容姿も詰まるところ、読書には違いないが、再びこの闘技場に立っています。ごめん、すっかり待たしちゃって。いずれにしろ毒が裏返った。私にとってはあまりありがたくないことが君に起こったようだ。体がね、あんたをやっちゃえって。うん、うわっ。李海王さん。結局変わってない。はあ、さあ多分来るとは思ってたけどよ。うめえ。った片付いたようだな。10リットルある。今の君に最低限必要な水分だ。約4キロ。量は多いが吸収率は無類だ。14キロの砂糖水。そこへ逃走によるさらなる負担が加わり、復讐を誓っていた。神に近いし、復讐にミスはありえない。足りないものに満ち溢れている。弱い、コントロールが効かぬ。目を疑うようなこの光景、国主国を代表する名手各海王が始まってしまったぞ。海王対海王。おっと、気づいたらもう間合いだ。各海王はまだメガネをかけたままです。そこに魔法は存在しない。あ、しっ。ピンに割れるもんかね、そんなもの。失礼させてもらうよ。力はいらない。その者たちにこそ術が必要なんじゃ。己の感情を制御し、そのタイミングを知る。日本人ならその場で腹切りだぜ。俺ならとても。なんかさ、湿っぽくない、ここ。熱老師、たかが砂糖水が滅びかかった人体を復元させる。復活、ハンガバキ復活。あのドリアンってなんかひょっとして普通じゃない。
はじめ！一方的な展開となりました。おっと、立ち上がりました。納得できん。私が相手じゃダメかね、ヨウ君。どうかね、メガネにかなったかな。先ほど敗れたドリアン選手の付き人ビスケットオリバー氏が。オリバーさんだったな。先に叩いてくれんか。我が金剛剣、その実態は五体のダイヤモンド化を胸とする。存分に叩き尽くしたまえ。なんだか。だけどし、あんた、ダイヤモンドがへし曲がってやがる。それでは不十分、足りぬからこそ突出した筋力などに不覚を取る。バカに強力な純好きだと思ったが、地の利を加えたというわけだ。首の皮一枚でつながったといったところか。バキ、毒も裏返り元気も出ちまったところで、喧嘩の相手でも欲しくは。仮にあなたがこの世で一番弱い生き物であるなら、4年と月、あの時より多少は強くなった花たれが。なあ、チン君。チン君、私と日本へ渡らんか。チン君、君を技術指導員として迎えたいぞ。ソーブラリー。俺たちにとっちゃ大雷大祭なんだ。挑発する店を言葉を選べ。見せろ。強い。老師、行ってまいりました。手術はまだ時間がかかりそうですが、命には別状はありません。白輪寺を背負う。そう、烈海王、その人です。名門白輪寺か。すげえ。日本には花山薫という若きギャングがいる。海王の名を返上し。なんというレベルの違いだ。何を感じた。あ、率直に言わせてもらう。勝ち残った中国人はなんと私と君のわずか2名。海王の名を外に出してはならぬ。断じてわしが120歳の時の子春生と成立できぬもの。の気の毒すぎてとても突っ込めねえよ。あと1名の欠員はどうするのかね。実は我がチームの毛海王が各春生と論処分。各海王が本気だということがよく分かった。我が中国連合軍の全勝を約束しよう。ここはアメリカじゃねえ。最も困難な条件を恥知らずにも示した心意気合いよし。中国武術界有史以来の危機到来。国主、各海王が緊急チームを編成だ。今のお前は足りぬものに満ち満ちている。全勝だったよ。バギオ、俺に協力できるかい。今の中国憲法に対する思い、その一点だけはあなたと同じだ。ロン・ショブン、台湾出身45歳。では知っているんですね、その後のことも。はじめ。大体技が通用するのか。
なんて男。無造作に拳を振り下ろしただけなのに。ポケットから両手を抜いた。抜きて。ほう、居合か。なるほど。珍しいな。こうして俺とお前が同じ方向を見て。あの一見無造作な立ち方に、抜刀の瞬間にこそ最速が。自分に向けられる技であっても、かい。やっとまともにこっちを見たな。オリバらしいぜ。いいね、ハンドポケット。おやおや。ねえ、相手が自分を真似たので自分はやめる。早すぎたのかな。ならば、さあ撃ってみろ。この距離なら腹を撃つもよし。やらせてもらうぜ、遠慮なく。武術をなめるからだ。抜剣してから攻撃を加えるのではない。手の位置をそのままに、腰を切ることで抜剣を完成させる。ならば拳法家の論に速さでかなうわけがない。ポケットから手を抜いているのではない。さあ、おっ始めようか。ロンガンクだ。バカ野郎、倒しちまえば技術もクソもねえ。持ち味生かしやがったな。出たぞ、ハンドポケット対決。目には目。防御していない。お前さんはスマートさが足りねえ。オリバの顔面術機かよ。想像したくもねえ。敵になれ。反撃だ。ドンはまだ戦える。諦めた方がいい。俺は俺でいろいろやっているのさ。行くだめ。ハンドポケット、最後の最後の顔面への頭突きで決着。おめえの方がよっぽどスマートじゃねえぜ。だとするなら老子、いかがなさるおつもりですか。我が子からおもちゃを取り上げちゃいかんな。おお、相手が違うぜ。よろしい。一言伝えておく。かつて日本で行われた地下闘技場を格闘と、春生の放つ宝剣を川しざまに合わせた、あたかもピンボールゲームのごとく胴骨内での振動激突を繰り返し生じさ、症状を作り出した。左背側による回し蹴り、もうじき18歳を迎えようとする少年、ベストコンディションの姿である。思った通りだ、君なら。そうじゃ、お前さ、良き剣士じゃな。あの子は部から身を引け。すごいな、ジャクさんは。だから強い。わかるのかね、君の年でそういうことが。負けません。時代が私の勝利を必要としているから。もはや後がありません。たった一つの敗北も許されないのです。烈さん、何はともあれ、まずは白輪寺というより中国の烈海王と言われるあなたの武名は金がね。逆を取った。烈さん、雲を私と。すまぬ、許されざる行為です。もうもはや言葉もありません。よもや三度目の試みがあろうとは、悪意に満ちた笑顔です。騙されるなレツカイオ、やれるものならやるがいい。烈士烈海王。おっと、ふざけるな、このインチキ野郎が。ぶっ殺せ、生きて返すな。
ここは武を治めた剣士のみが立つ場だ。出て行かぬ者はちょうどいいハンデだ。さあ席に戻りなさい。度重なる非礼をここに詫びたい。君を日本へ連れ帰る。そして私と共に。素晴らしい。なんと感動的で。そこを締め上げられると、大の男でも立っていられないほどの激痛が走るのだ。すごすぎます、すごすぎます。で近いよ、自慢のヒゲの残りももうわずかです。今ここに立っているのです。負傷した肘を治したいのだが、外れてはいるがな。騙されるな。私以外には治せない。気づいたことがある。手を離すんだ、で使いよ。うわあ、やっぱり。たまんねえな、二人とも。仕切り直しだ。自信こえ。そんな風にやれるものなら、やれるものならね。試合放棄か。やった。キルブラー。終わっていない、断じて終わってなどいないのだ。靴を脱ぎ、即死を使い、あんたさえ格下に使用すべきではない急所まで。何が勝利なものか。烈士弱海王。ずるくて卑劣で、この上なく美しくて。我がチーム全勝の夢がついえてしまった。所詮は格闘スポーツ、立ち会えば嫌でも分かる。はじめい。手技のみに限定した技術体系はいかにも不自然。動かない。しかも、では蹴り技があると。このスポーツマンが蹴る、大地を蹴る。待ってくれ。おお、タツキだ。まだ。おい、貴様起き上が。